はい、こんにちは、三島スカーです。今回は先日 BenQ さんから発売された UMPC やタブレットなどのドッキングステーション GR10 の紹介になります。このドックは USB4 やサンダーボルト対応で有線 LAN 接続もつき、さらに映像出力も 4K リフレッシュレート120もしくは 8K リフレッシュレート60での出力も可能のようです。特にこのドックが優れているのは USB4 で 40GB の高速アップロードと 2.5GB の高速 LAN 通信ができる点だと思います。そしてこのチャンネルの視聴者であればゲーミング UMPC や中華ゲーム機を所持している方も多いと思いますが、それらを立てかける用の溝に滑り止めのゴムが前面に張り巡らされているのでゲーム機を傷つけずに立てかけることが可能になっています。箱を開けると内容物は本体の他にはクイックスタートガイドと保証書、説明書の3枚の紙が入っていました。では早速本体を開けてみます。本体はさすがは BenQ さんといった感じで非常に作りが良く、見た目や可動部にもガタつきなどはありませんでした。端末とつなげる端子は本体に内蔵できて LG 変換コネクタもついているようです。本体側面には USB4 対応 Type-C、 背面に USB4 端子が2つに給電用の Type-C、 そして有線 LAN 端子があるようです。端末を立てかける部分には本当にびっちりとゴムが張り巡らされています。それでは次はスマホやゲーム機、タブレットをいくつかドックに立てかけてみます。まずはスマホですが、縦でも横でも画面の角度がいい感じな気がします。ただ縦で使う場合は端子の位置的には逆さに置くことになると思います。次は各種携帯ゲーム機を立てかけてみます。スイッチライトは映像出力はできないので形だけですが、ケースありでもなしでもしっかり止まるようです。そして中華ゲーム機もどんどんサイズアップする形で次々と立てかけてみます。中華ゲーム機も大抵のものはうまく立てかけられるようで、映像出力端子が上についているものも多いので、この動画の視聴者様にも興味のある部分だと思います。ただ Android ゲーム機の RG キューブだけは正方形ディスプレイのせいで横幅が短くグリップが引っかかってしまいました。ですがそれ以外の端末は基本的にはしっかり立てかけられそうです。手持ちで一番本体が分厚い Aeneo Air 1S でもなんとかはまるようでした。ただ画面の向きはほぼ正面に近いような状態になってしまいました。次はいくつかもタブレットをサイズ順に立てかけてみます。8インチくらいのタブレットでは全く問題なく立てかけられるようで、10インチ前後でも特にケースで盛り上がっていたりしなければ固定はできそうです。ですが 11.5 インチまで来るとかなり後ろに倒れやすくなるので、仕様は11インチまでくらいにするのがいいかもしれません。12.7 インチでも念のため試してはみましたが、ケースありでもなしでも全く固定はできず後ろに倒れてしまいました。それではここからはこのドッキングステーション GR10 の自分なりの使用例をお見せします。自分は FPS でも格闘ゲームでも実はパッドプレイヤーではないので、
コントローラー付きの UMPC などではガチでプレイをすることはありません。なので、このようにドックにつないで、キーマウス操作やアケコンやレバーレスで、職場の休憩時間などでゲームをプレイすることがあります。無線のキーボードとマウスで2つ USB 端子を使用して、場合によっては有線のキーボードマウスで同じく2つ USB 端子を使うこともあります。ゲーミングノート PC でも同じようなことができるかと思いますが、UMPC と 60% キーボードを使うことで、小スペースながらしっかりとした打鍵感でプレイすることができます。ちなみに、ラグなくオンラインでプレイしたい場合は、有線 LAN の使用をお勧めします。Wi-Fi 通信だとどんなに最高速度が高くても安定はしないので、通信が一瞬途絶えたり、その瞬間に殺されるなんてこともあります。そして、アヤネオの 5.5 インチだと敵が少し見にくいので、たまに HDMI 出力もできるので、モバイルモニターでデスクトップのようにプレイすることもあります。外出先でもこの環境でゲームがプレイをできると、休憩時間も本当にはかどります。残念ながらこのモバイルモニターも自宅の PC モニターも解像度は 2K なのですが、このモバイルモニターは 144fps までは出すことができるので、遅延自体もアヤネオ本体よりも少ないので、 144fps で出力することにより勝率が上がったりもありえます。他にも片方でゲーム画面、もう片方に攻略や動画、Discord などを表示してゲーム環境を向上させることも可能です。そして UMPC は地味に重かったり高価なので、ボタンの劣化も非常に怖いところではありますが、気分によってか激しいゲームをプレイする場合はこのようにパッドでプレイすることもあります。ちなみに友達の家なので対戦ゲームをプレイしたい場合は、このようにドックとコントローラー2個を持っていくだけでどこでも一緒に遊ぶことができます。 FPS ゲーマーの方だけではなく、格ゲーマーの方にもこの環境は非常におすすめです。なんならゲームセンターの待ち時間、大会の待ち時間などに利用するのもいいと思います。さあ開幕、両者はどう動くか。それでは次は有線 LAN がどれだけ速いのかもテストをしてみようと思います。手持ちの Wi-Fi の速度は 2.4GB までですが、それと合わせて手持ちの安い有線 LAN ドックとも速度を比較してみます。まずは安い有線 LAN で計測をしてみます。結果はネット速度は280で、他のサイトではダウンロードは 120MB、 アップロードが 90MB のようです。次は安いドックを外して Wi-Fi で計測をしてみます。一応アヤネオ Air 1S は Wi-Fi 6対応なのでそこそこ速いと思いますが、結果はネット通信は変わらず280で、ダウンロードとアップロードの速度はそれぞれ130程度、200程度に向上をしていました。では最後に GR10 で有線接続の計測をしてみます。結果はネット通信が160で、ダウンロードが 170GB、 アップロードが 300GB と大幅に数字が伸びていました。ついでにこのアヤネオ Air 1S は GR10 と同様に USB4 対応になります。なので直接 SSDGR10 を介して、その他 USB3 対応のドックでの転送速度も比較をしてみました。ただ SSD が USB3 までだったので、ドック経由はどれも速度は同じでした。せっかくの USB4 を活かしたいので、今度は USB4 対応外付け SSD も欲しくなりました。そしてこの GR10 は PD 充電 100W まで対応ということで、試しにアヤネオ Air 1S のバイパス給電も試してみます。アヤネオの充電には 65W 以上の出力が必要で、バッテリー使用時はパフォーマンスの切り替えも最大 20W までしか TDP を選択できませんが、バイパス給電をすることにより最大 25W まで TDP を増やすことができます。しっかりと TDP が 25W まで上げれることを確認できました。それでは最後にスマートフォンを接続して映像出力、もとい PC モードで映像コンテンツやゲームを試してみます。Galaxy の端末は PC モード搭載なので、せっかくなのでキーボードマウスで操作をしていきます。単なるスマホの映像出力だとアスペクト比的に上下が切れたりしますが、 PC モードであればしっかり16:9で表示ができるのでおすすめです。
ちなみにモバイルモニターもタッチ対応のものにすれば、マウスだけではなくタブレットのように操作をすることが可能になります。それではゲームもいくつか試してみます。ノベルゲームでも文字送りもマウスででき、名前入力もキーボードでも入力することができました。2ケも動かしてみましたが、大画面で2ケをプレイしたいけど PC まで出すのは面倒な時は、スマホの PC モードでプレイをすると非常に快適だと思います。それでは今回の動画はいかがでしたでしょうか。大抵のドッキングステーションは映像出力は 4K の 30fps までだったり、 USB も3までだったりしますが、この GR10 は 8K60fps か 4K120fps に USB4 対応です。なのでよくあるドッキングステーションとは明らかに性能が違います。 UMPC でオンラインゲームでの快適さはもちろん、 PlayStation 3や Xbox エミュレーターなどの大量にデータ転送する必要がある場合は、この GR10 は重宝するのではないでしょうか。 Aeneo Air は本来 BenQ が想定していた端末ではなく、 ROG Ally や Steam Deck、 MSI Crow のようにどちらかというと大型のポータブルゲーミング PC 用のものだと思いますが、非常に汎用性の高い作りのおかげで、よほどの形状でない限り大抵の携帯ゲーム機は溝にはまると思います。ポータブルゲーミング UMPC もしくは Linux や Android の中華ゲーム機をお持ちの方は、快適なゲーミングライフを過ごしてみてはいかがでしょうか。それでは最後までご視聴ありがとうございました。お相手は三島スカーでした。